どうもー、わっきでーす。今日はですね、八王子の方にやってきまして、なんか美味しいラムのお店が今年のね、3月にオープンしたばかりということで、お店が後ろに見えてますけれども、ジンギスカンの夜明け、ラムの女王さんにやってきました。本日の羊肉ということで、日替わりなんでしょうかね、いろいろとおすすめのお肉がありまして、ということで今日は八王子にありますジンギスカンの夜明け、ラムの城でジンギスカン食べていきたいと思います。行ってきます。まあ、2階もいいな。ここ座敷になってて、これからなんかお客さんが入ってくるそうなので、今空いてる時にね、撮らせてもらってますけど。上着に、まあ、匂いがつかないようにかぶせてくれるサービスもあって、こんな感じで、なんかビール頼もうかなと思ったら、羊のぬいぐるみが置かれてましたですね。羊愛をこの店は感じますね、やっぱり。かわいい羊のコースターでございます。はい、ああ、もう美味しさが溢れてる。最高。はい、うわ、これあれじゃないですか。お店のプリントされてるじゃないですか、グラスに。頑張れ。乾杯。乾杯。じゃあ乾杯。最初こんなじゃなかったんだけどな。この1年でだいぶ吸い込み良くなっちゃった。パスチャーフェットラムというちょっとね、聞いたことのない名前なんですけど、このパスチャーフェットラムはこういった特徴があるよっていうのがね、書いてあって、農薬を使わないとかね、栄養価の高い牧草を食べている、抗生物質とホルモン剤は使っていない、とても健康的な羊、日本での流通量が 0.1%、 羊の中での 0.1% じゃなくて流通の中での 0.1% ですね。それでもかなり貴重ですよね。で、他にも一品物のメニューでいろいろね、品数がこうありまして、これで焼いて食べるのはいいな。で、ちょっとね、ここから中に炭が覗かせてるんですが、見えますかね、油が滴ってるのいいな。ありがとうございます。うわー、まだ肉焼いてないですけどね、この油がほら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 、これはもう塩だ。羊と海のものってすごい相性がいいので、この塩で1枚目焼いた時に食べてもらうと旨味がわかる。で、うちのこの特製のジンギスカンのタレですね。ジンギスカンのタレ、はい、これも美味しそうだな。で、まあ、セットにつくのがこれ新玉ねぎですね、長崎の。わー、うまそう。はい、すごい甘みが強いんで、焼き付き注意で、はい、透明のやつらも食べれる。はい、腹減った。長崎県産。イエス。あー、うまそう。これだけでもご飯いけそうだな。ちなみに店長の荒木さん、顔出し OK ということで。あ、全然もう、はい、すいません、ありがとうございます。すいません。お店の方がね、出ていただけるのは嬉しいです。ありがとうございます。焼いていただけるので間違いない。うん、よろしいですか。はい、こちら半日からベストランド。これ場所がですね、はい、南オーストラリアのビクトリア州っていう場所で、はい、ジンギスカンの時って出してるのは東京で2店舗しかなくて、羊ターナイルさんっていうところ、はい、アザブ10番にあるんで、僕は東京でナンバーワンと思ってジンギスカンの。アザブ10番と八王子しか食べれない。そう、いいよって言って、はい、ちょうど返事研修出して、お塩を、はい、少しだけつけてもらって、はい、もう軽く。お待たせしました。ありがとうございます。うわ、うまい。え、すいません、これ和牛ですか。これね、めちゃくちゃうまいですね。油が甘いですね。うまい。じゃあ、またお好みでタレで食べてもらって。これはタレですね。はい。玉ねぎがね、徐々に徐々に飴色になってきて、これうまそうですね、玉ねぎも。これは美味しい。でも
いやうまそう。ジャストですね今。うわこれは美味しい。嬉しい。このタレもうまいですね。ありがとうございます。すりおろしたなんですかこれ。リンゴですか。玉ねぎ。リンゴ玉ねぎ、はい、お野菜。醤油までこだわってる。そうです。玉ねぎもねめっちゃうまそうですね。あ玉ねぎ甘っ。うまあ、美味しい。これはうまいぞ。全部焼いてるところ。焼きます焼きます。え、すごいですね。みんな焼きます。あ、ナオミール。進みが早いな。二杯目。茨城の土浦ってレンコンの生産量ナンバーワン。はい。そこに木だまり町ってところですけど、シゲに行きます。いやいや、ぜひ焼いてください。ぜひ。ラム肉苦手な方は全然食べれますよこれ、うん、レンコンでございます。レンコンが来ましたよ。茨城土浦の日だまりってとこにあるしげさんが作ったのレンコンの、まあ、でわざと縦切りにしてるんですよ、はい、粘り気が出るんですよ。このネギはこれがですね農林大賞を受賞した栃木の白美人という軟白ネギなんですけど、はい、焼くとこうちょっととろみがついてるんで、はい、すごくで焼きすぎないで、はいはい、両面やぶ炙ったぐらいで結構なんで、こだわりがかなりある、うん、待ってる間にこの初刺しをないですね。羊の初はねなかなかないですよこれは。完全にビールだこれ。このハツうま。あれは羊ですか。そうなんです。羊のハツなんです。うわこれネギの焼き色もいいな。うわうわうわ。レンコンもだんだんね焼き上がってきてる。すげえうまそうだな。いや、噛んだら火傷するやつですか。いや、大丈夫です。あんま、ちょっと気をつけて。いやネギうまそうだな。ネギ、文字用でいただきます。ネギうまいっすね。ネギ、なんでこんな甘いっすか。うまっ。なんか苦味が全然ない。なんだこのネギは。ネギがめっちゃうまいっすね。今度タレでいこうかな。ネギレンコンを。うわっ、チーズみたいにこううわーってね糸が出てくるんですよ。レンコンめっちゃうまいっすね。シャキシャキはさることながら粘り気がすごい強くて、レンコンうまっ。白糠町っていうところで釧路の隣なんですけど、はい、羊飼いではすごい有名な武藤さんって方が、ね、はい、育てた羊で、最初食べてもらえると思うんですけど、もう鮮度ものすごくいいので。あ結構刺しもいい感じですね。いい感じですね。うわわわわ、うまそうやな。これが肩ロースの部分ですね、うんうんうん、これ噛めば噛むほど口の中で旨味がすごい出てきますね、うん、あ甘い肉だね。これ美味しい。カルニチンって成分があるんで、魚じゃないと結構多く取れないのが、実はこれ何倍以上取れるんだ、はいはい、体重も落ちましたわ、体重も落ちた、体重落ちましたいっぱい食べなきゃ毎日羊肉を食べて5キロ痩せたんですよ。海外の生活習慣は何も変えず、本当ですか。南フランスのマトン、これ24ヶ月以上大人の羊の、ロース、はい、普通の羊に比べて栄養価の高いものを、食べさせてくるので、これもレアで焼いて食べてもらうので、はい、うわーこれもマトンな。マトンロースですね。マトンロース色これロースですか。柔らかい。だからロースじゃないみたいですね。臭みが全然なくて。美味しい。すげえうまい。うん。
すごいな、もう野菜がもうすげえこだわってるよ。全部うまいですね、野菜すごい美味しい。うまそうだな。やばい、切り方シナがありました。大丈夫ですか。すいません。全然大丈夫ですよ。マテドカンパーニュ、いただきます。うまい、うまみが詰まってて、マテドカンパーニュの中にね、コリコリが入ってて。これはコリコリは何ですか。これはレンコン入れてるんです。あ、レンコンが入ってるんです。食感も楽しめるしね。ロッコリしてますね。じゃあちょっと3杯目はジンギスカン屋ではあんまり僕も飲んだことないんですけど、おすすめのワインなんかもしあれば。わかりました。はい、じゃあお願いします。これはですね、カベルネソーヴィニヨン、はいね、ロバートモンダル、有名な。はい、ありがとうございます。もう一回茹でてるんですか。これはこれも低温調理してるんです。油と骨の方を焼いたらもう食べれる。はい、はい、ジンギスカン屋でね、こういうのがいただけるのは嬉しいですね。また大丈夫ですか。全然大丈夫です。途中にこうやっておしぼりサービスもね、ありがたい。スペアリブが焼き上がりましたのでいただいてます。柔らかっ。うわ、これはうまいな。油すごい乗ってますね。うん、うまい。うまい、これ山田でもいい。これが八王子でいただけるんですか。ありがとうございます。いやー、ということでね、ここでようやく締めに行こうかなと思うんですけど、マトンのお肉を使ったシチューライスっていうのがあるんですよ。ちょっとね、ご飯も食べたい。シチューライス頼みたいと思います。すいません、僕シチューってあの、はい、白いシチューかなと思ったらめっちゃおしゃれじゃないですか。デミグラスのデミシチュー、特製シチューでございます。うまそう。これはやばい。何ですかこれ。デミグラスソースのコクもそうですし、深い味わいで、マトンのお肉が入ってるんですけど、ホロホロですよ。下の圧でもうほぐれちゃうっていう。どんだけ煮込んでるんだって話ですよこれ。めっちゃうまい。あとお米も味が染みてて、ガーリックで食べるべしだな。でも調べない限り分かんないもんね。先生ちょうどいいですよね。それは分かんないですよ。ワッキーまた大げさだろうって言われるかもしれませんけど、これ専門店の店でもいいですよ。もうこれだけしかあの扱ってませんよっていう。めちゃくちゃうまいですこれ。場所によっては調べられる。うん、攻めるよ。うまっ。